どうもー、釣り具箱です。よし、決まった。今回2023年一発目の動画公開となります。本年もどうぞよろしくお願いいたします。今回のお題なんですけども、過去にこちらの動画でやったことあるネタなんですけども、冒頭からクソほど面白くない茶番劇で始まる動画になってるんですけど、中身は至ってシンプルで普通にルアーの目玉を作っていくっていうだけの動画なんですけど、以前紹介したやり方だと、このレザーパンチとハンマーを使ってシールをくり抜いていくっていう作業をするんですけど、これがね、夜中には作業できないっていう難点がありまして、やっぱり夜中目玉作りたいじゃないですか。なので今回は夜中でも静かに作業できる方法でルアーの目玉作っていきたいと思います。それでは2023年も早速いきましょう。よし、それでは2023年も元気にやっていきましょう。まず材料と作業工程をざっくりと紹介します。それではまず作業工程をざっくりと、まず第一ブロックのここの材料を使って目玉の材料となるベースを作っていきます。その時にこの一番端っこに置いてるこの工具を使うんですけども、これが今回のポイントです。これは後ほど説明していきます。で、第二ブロックのここで第一ブロックで作った目玉のベースを貼り付ける土台を作っていきます。で、第三ブロック、ここで UV レジンを使って目玉を仕上げていきます。で、今回使う材料ですけども、第一ブロックのここプリズムシール、これがルアーの目玉の白目部分になります。もう一個この黄色のビニールテープで黄色い目玉も作っていこうかなと思います。で、この黒のビニールテープが黒目の部分になります。下に置いてるこのクリアファイルにそれぞれシールを貼り付けて、ちょっと固めのベースにしようかなと思います。この両面テープ、ナイスタック、ナイスタックですけども、このクリアファイルにそれぞれのシールを貼ってくり抜くんですけども、反対側に両面テープを貼っておいてルアーに貼り付けれるようにしておきます。これが第一ブロックの目玉のベース作りです。で、第二ブロックのここなんですけども、第一ブロックで作った目玉のベースを貼り付ける土台なんですけども、僕はこの段ボール3枚使いますけども、ここはいらなくなった木の板とかかまぼこ板とかそういうもの何でもいいです。ガムテープを重ねてガムテープで固定したものに、ガムテープを重ねてガムテープで固定したものに釘を刺していくと、その上に目玉のベースを貼り付けていくっていう作業をします。で、前回は同じように段ボールを重ねて土台作ったんですけども、釘を刺すのがあまりにも適当すぎたんでちょっと雑く見えちゃったんですよね。なんで今回はちゃんと鉛筆と物差しで1センチ間隔でラインを引いて釘を等間隔に刺していこうかなと思います。このデザインナイフはカッターナイフでも何でもいいんですけども、目玉ベースから土台に貼り付けるときにあると便利です。で、最後のここなんですけども、第一ブロックで作った目玉ベースを第二ブロックで作った土台に貼り付けて、爪楊枝を使って UV レジンを塗って最後 UV ライトで硬化させると、こういう段取りになってます。で、今回のポイントのこの目玉ベースのくり抜きなんですけども、前回はこのクリアファイルに貼ったシールを金槌とこういう穴開けパンチでガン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 1枚ずつくり抜いてたんですけども、これが結構な音するんですよね。で、やっぱり目玉って夜中作りたいじゃないですか。夜中にそんなガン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 音を立てるとやっぱり近所迷惑にもなりますんで、この方法だとちょっとダメかなと思ったんで、今回新兵器導入しました。それがこのホールパンチャーなんですけども、まあ、ホールパンチャーって書いてるけど Amazon ではレザーパンチって言って売ってたけどね、まあ、こういう工具になってます。これが Amazon で1200円ぐらいでしたかね。あの100均推しの僕がこんな工具使ってええんかいっていうちょっと罪悪感もあるんですけど、やっぱり夜中目玉を作る時間にはちょっと変えられないんで、今回これ使っていきます。これがどういう工具かと言いますと、まあ、何に使うかわからん物差しが入っててダイヤモンドヤスリがついてて、で、まあ、プラスドライバーと替えの土台がセットになってるんですけども、まあいろいろセットはなんか豊富についてるんですけども、まあ一番大事なのはこの本体ですね。これが一番小さいサイズが2ミリから一番大きいサイズが 4.5 ミリまでのレザーパンチになってるんですよね。で、本来の用途はベルトの穴開けとか革製品の穴開けに使うものみたいなんですけども、さっき紹介したこのレザーパンチが何種類もついてるっていうようなイメージですね。で、これだと
ハンマーで叩いて抜かないといけないんですけど、これの場合は、まあ、好みの穴の大きさにセットして握って抜いていくと、こういう工具になってるんで大きい音が出ないんですよね。なのでこれを使えば夜中でも静かに目玉を作れると、そういった優れものになってます。こういうのを使って目玉作ってる人っているのかな。ネット調べてもあんまり見なかったんですけど、ただ難点は僕が買ったこれは 4.5 ミリまでしかサイズがないので、ちょっと大きい目玉が作れないっていうのは難点ですね。アジングメバリングサイズだったらこれで十分だと思います。ただ1200円っていうのが釣り具箱的にはなかなかな高額になるんで、ちょっとどうかなと思うんですけども、まあこれで長らく目玉作っていけるんだったらいいのかなと思います。今回はこれでこの目玉ベースくり抜いていきたいと思います。これだけの材料と工具を使って夜中でも静かに目玉を作っていきたいと思います。まずは目玉のベースを作っていきます。でこのクリアファイルなんですけども、本当だったらこの中に入れれるようになってるものなんですけど、前回使った時の余りを使うんでもうすでに切り取ってあるんですよね。なので本来であればまずこの袋状になってるものを切って1枚にするっていう作業から入ります。でもこれは切り取ってあるんでこのまま使っていきます。でまずこのクリアファイルに両面テープ、ナイスタック、ナイスタック貼っていきます。両面テープが貼れました。でこれを反対面向けて、この両面テープの反対側にプリズムテープ貼っていきます。まずプリズムテープが貼れました。この残ってる部分にビニールテープも貼っていきます。それぞれシールが貼れました。でこのプリズムシールのキラキラと黄色のビニールテープの方を白目にして、この黒のビニールテープの方を黒目に使っていきます。でこのままだとちょっと余りが大きくて使いにくいんでカットします。これで扱いやすくなりました。これを後で先ほど紹介したレザーパンチでくり抜いていきます。これは一旦置いておきます。次はこの段ボールを使って土台を作っていきます。すでにこの段ボールある大きさに切ってあるんですけども、横幅が10センチ、奥行きが4センチで切ってあります。この大きさが何かっていうと UV ライトに収まる大きさで切ってあります。まずこの端っこをガムテープで留めて固定します。このガムテープを貼るときに上面になる方にあんまりはみ出さないように貼った方がいいと思います。あの釘を刺せる箇所が少なくなっちゃうんで。ガムテープが貼れたらちょっと見栄えが悪いんで、はみ出てるところはもう切ってしまいます。こんな感じにできました。でこのできた土台に釘を刺していくんですけども、前回はもうこの状態で適当に釘を刺していってたんであんまり見栄えは良くなかったんですよね。で今回はちょっと動画ネタが薄いんでここは綺麗に仕上げていこうかなと思います。なので定規で等間隔で線を引いて綺麗に釘を刺していこうかなと思います。端に5ミリずつ間隔を空けて1センチ間隔でマス目を描いていこうかなと思います。縦のラインも1センチ間隔で引いていきます。定規使ってもこのありさま、ほんま自分の性格の雑さ恨むわ。何これ。でまあこの交差点に釘を刺していきます。でこの時刺す釘のサイズなんですけども、作る目玉より同じか小さいぐらいの方が扱いやすいんで、今回3ミリぐらいの目玉を作っていこうかなと思うんで、これぐらいの釘を刺していきます。
ちょ待って、指めっちゃ痛いんやけど。偶然机の上にピックがあったからこれ使っていこう。ギタリストベーシストの方ごめんなさい。ちょっともう釘が足りなくなったっていうのとここだけ間隔が違うんで、もうこんなもんにしておきます。これで36個分の目玉が作れます。これで土台が完成です。僕が土台に段ボールを使う理由なんですけども、かまぼこ板とかでも全然いいんですけど、ハンマーで釘を板に打ち付けるときに曲がったりしやすいし、まあ一回作っておけばもう何回も何回も作ることはないと思うんですけども、それこそ夜中に作業できるような内容ではないんで、こうやって静かに作業できる段ボールで僕は土台を作ります。でこの土台は一旦置いておきます。で次の工程はいよいよこのレザーパンチを使って先ほど作ったシールをくり抜いていきます。今回作る目玉の大きさなんですけども、 3mm の目玉作ろうかなと思ってたんですけど、やっぱり 3.5 mm でいこうかなと思います。ちょっと目玉大きめが好きなんで、白目の方を 3.5 mm で抜いて、で黒目の方は2.5 ミリで抜いていこうかなと思います。だいたい1ミリ差ぐらいがバランスいいんじゃないかなと思います。それではやっていきましょう。まずは 3.5 ミリに合わせる。ここに挟んで握って抜いていく感じですね。それではやっていきます。こんな感じでパチンと抜けます。でこの作り方でやる人いるかどうかわからないですけど、もしこのレザーパンチ使って目玉作る人がいらっしゃったら、この上の方をこうグッと握ってやるより下を握った方が力が入りやすくていいと思います。それではどんどんやっていきます。でこれパチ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 やっていくと、もうこの中に溜まっていってるんですよね。なのである程度抜けたら、これ硬いんですよね結構。くるっと回してやって、ここに詰まってるやつを続き出してやるとこの中に出てきますんで、こんな感じで出てきますんで、まとめてくり抜いてこういうケースに入れて保管しておけば、いつでも簡単に目玉作れるかなと思います。こんな感じで、まあサイズ分け色分けして置いといたら、朝だろうが深夜だろうが目玉作りたい時に目玉作れるかなと思います。完全についさっき思いついたことですけど。じゃあ今度は黄色の目玉抜いていきます。やり方はもう全然一緒です。これも抜けたら先ほどと同じように見えるとこまで持ってきて、つついて出すと、こんな感じですね。でこれを先ほど思いついた箱に入れとくと OK。 じゃあ次は黒目抜いていきます。で黒目はベースの白目よりも1ミリ小さい大きさでいきます。ちょうど 2.5 ミリ来てるんでちょうどいいですわ。 2.5 ミリで抜いていきます。よっしゃ、今日のところはこれぐらいで勘弁しといたろ。めっちゃ抜いたからもうすでに出てきとる。残りをつつき出して、ちょっと爪楊枝がもう太くて入らないんで、安全ピンの針を切り飛ばしてヤスリ掛けしたもの急遽用意しました。これでつつき出します。
お、すんなりいった。オッケー。これをまたさっき思いついた箱の中にイン。急遽作ったこの安全ピンも一緒に入れときましょう。これでくり抜き作業はおしまいです。すいません、先にお断りしておきます。今の作業でも大概地味でしたけど、ここから後の作業もっと地味になります。さっき作った土台を用意して、くり抜いた目玉も用意して、まずはこの白目部分になる方を釘の頭に貼り付けていきます。これがくり抜いたプリズムテープの方の白目なんですけど、これの裏に、これ裏面なんですけど、両面テープの台紙がくっついたままになってるんで、これを隙間にデザインナイフか何かを差し込んでめくって釘に貼っていきます。めくれたらこんな感じでデザインナイフに乗せておいて釘に貼ると、ひたすらこれをやっていきます。今ここまで、こっちからここまではプリズムテープ貼れました。もうちょっと光の加減でどっちがどっちかわからなくなってますけど、残り半分は黄色い白目貼っていきます。黄色い白目っていう日本語もちょっとおかしいけどね。これ見てる人全然面白くないでしょうし、すっごい疲れるんですけど、ずっとやってられるこの作業。これで黄色の白目ができました。ここからさらに作業の地味度はアップしていきます。次はこの異常にちっちゃい黒目をこの上に乗せていきます。この黒目のつける位置なんですけど、ちょっとこうずらして端の方につけるでもいいし、ど真ん中でもいいし、お好みの位置につけてもらったらいいかなと思います。僕は今回ど真ん中でいきます。今回この黒のビニールテープをくり抜いて上に乗せていってますけども、次の工程で UV レジンを塗って硬化させていくんですけども、油性マジックで綺麗に丸を塗れなくても意外と目立たなくなるんで、もう面倒だったら油性マジックで塗るのも全然ありだと思います。地味な作業をどんどんやっていきます。よし、全部黒目が貼り終わりました。これで今回の作業で一番地味な作業は終わりました。とは言いつつ、この後もう一丁地味な作業あります。この上に UV レジンを塗っていって、最後 UV ライトで硬化させて完成です。でその前に、ここに貼り付けるのに指でベタベタ触ってるんで、僕の油ぎっしゅなこの手の皮脂がついちゃってるんですよね。でそうなると UV レジンのノリが悪くなるんで、ここで一旦軽くですけど脱脂します。もう簡単でいいんですけど、ティッシュにアルコール、もうこれ消毒用のアルコールスプレーですけど、消毒用アルコール染み込ませて軽く拭いておきます。オッケー、これで脱脂ができました。ちょっと一旦片付けます。ではできた目玉のベースに UV レジン塗っていきます。 UV レジンを爪楊枝の先につけて塗るというよりかは、もう持っていくような感じでやっていきます。でここで使う素材なんですけど、僕は UV レジン使ってますけど、2液のエポキシ剤とかでも目玉作ることは全然できます。
エポキシだったら UV ライトとか日光に当てなくても自然硬化するんで、その分は楽なんですけども、どうしても2液タイプのものってこう混ぜる工程があって、その時点で気泡が入るんで、僕は UV レジンを使うようにしてます。それでは塗っていきます。最初はある程度ざっくりと持っていきます。ちょっと待った、最初から盛大に失敗した。これはいかんぞ。出しすぎには注意しましょう。まあ、今みたいな感じで適当にこうちょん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 と乗せていって、こう横から見たりしてだいたい均等に塗れてるか見ていって調整していくというのを繰り返しやっていきます。よっしゃ、終わった。疲れた。地味、めっちゃ地味。これでようやく地味な作業が終わりました。あとは UV ライトで当てて硬化させれば目玉の完成です。あともう少しで完成や。じゃあ UV ライト当てていきます。UV ライトセット。よし、これでしばらく硬化させていきます。休憩。はい、あれから5分ほど放置しました。多分5分も放置しなくていいと思うんですけど、見ていきましょう。しっかり硬化してますね。このダイソーの UV レジン、どうしても硬化させてもこのネチョネチョした感じが残るのは残念ですけど、まあまあ十分使えるかなっていう感じですね。レジンが硬化してキラッキラな仕上がりになってます。実はこの黄色い目玉、今回初めて作ってみたんですけど、なかなかいい感じですね。もう少し大きい目玉を作るときはこのプリズムシールを貼って、その上にちょっと小さい黄色を貼って、そのさらに真ん中に黒のビニールテープ貼るってやると、黒目の縁取りがこう黄色くなってて、白目がプリズムシールっていう形になるんで、そういう凝った作り方もいいかもわからないですね。まあ今回目玉の自作なんで特にあれこれ言うことはないんですけども、このレザーパンチを使ったら夜中でも静かに目玉作れるよっていう内容でした。まあ、1200円したって言っても、この手の工具の中では安物なんで、ちょっと刃の精度が悪くて、こう握っても一発では抜けないっていうところが何箇所かあったんですよね。まあそういうところで多分ダイヤモンドシャープナーがセットになってたんだと思うんですけど、まあしっかり研いで使えばまあまあ全然使えるかなと思います。これで夜中も静かに目玉作ることができます。真夜中でも静かに作れる方法で作ったルアーの目玉、ええやん。リグバゴ、はい、夜中でも静かに作れる方法で作ったルアーの目玉、いかがだったでしょうか。まあ、今回作ったものが目玉なんで、まあ、これに関してはどうのこうの言うことはあんまりないんですけど、まあ、今回のメインどっちかって言ったらこれですね。レザーパンチ、まあ、100均推ししてる僕がね、あの100均の工具でもない工具を使ってグルーガンも使わず弱いネタでいきなり新年一発目を迎えたわけですけども、あの実は2003年から釣り具箱いろいろちょっと変えていこうかなと思ってまして、今回初めて見られた方はわからないと思うんですけども、例えばそのチャンネルロゴですね、アイコンだったり動画の中で使ってる BGM だったり、ちょっとしたそのカメラワークだったりっていうのを前回の動画あたりから少しずつ変えてきてるんですけども、特に BGM なんかは僕自身ロックが好きなんでロックにこだわって選曲してみました。あとオープニングのムービーも今までのイメージからあんまりかけ離れることなく10秒に短縮してちょっと面白い感じに作ってみました。あんまりそのチャンネルのアイコンとか BGM とかっていうのはあんまり変えない方がいいかなとは思ってたんですけども、今までよりもより自分らしくなったかなっていうところがあるんで、今後はしばらくこのスタイルでやっていきたいと思います。なので今後ともどうぞよろしくお願いいたします。はい、っていうところで本日の動画以上となります。最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。
新年一発目から釣り具箱のくせにグルーガンも使わず夜中でも静かにルアーの目玉を作れる方法っていう弱いネタでも別にいいやんかって思ってくださった方は、チャンネル登録と高評価のほどどうぞよろしくお願いいたします。それでは次の動画でまた会いましょう。バイバイ。